こんにちは。大阪府豊中市ヒーリングパワーストーンのサロンクジャクイン塾合同の日原明です。今日はお客様からのパワーストーンの修理に関するお問い合わせです。今から5年前くらいにメガネのミキさんの宝飾展示会で購入された、お客様の赤目の音水晶のパワーストーンです。お客様からは、紐が緩んでいます。こんなものでしょうかというお問い合わせです。実際、糸を見ますと、こういうふうにですね、石を横に寄せるとですね、石1個分ぐらい隙間が出ますね。こういう状態は、もう糸の交換をお勧めさせていただいています。数年前に買われたパワーストーンで、その後ですね、ジョーカーとか糸交換してませんので、糸もね、かなり劣化してきていると思います。切れにくいシリコンゴムを使用していますが、輪ゴムがね、長年置いておくと劣化して切れやすくなるように、こちらのシリコンゴムもどうしても劣化して切れやすくなってしまいます。定期的な糸の交換をお勧めさせていただいています。こちらのパワーストーンのようにですね、これだけ糸が伸びているとですね、つけていて、どこか引っ掛けたりですね、引っ掛けて引っ張った時に糸がプチンと切れて、石が地面に散らばってしまって、石をなくしてしまったというケースも見受けられます。そうならないうちに、早めに糸交換、行ってください。糸交換は、予約で受けたまっておりますし、当店のお客様の、であれば、郵送での修理も受けたまっております。修理のご依頼やお問い合わせはお電話またはメールにてお問い合わせください。